一応時ふんにだかふんさん夫人かとゆくまハンドルさんです。よろしくお願いします。2本目のね、VTR のやつどうだった？翔平とか翔平いるバージョン、え、なんなの？どうもね、どうもね、どうもね、最後こうやってたね、こうやってたね。はい、ということで、ね、今回も前回に引き続きもう3本目になって疲れると思うんですけど行きたいと思います。いいですか？これがね、まあこの再現 VTR 系ラストなんで、いえ今回も頑張っていきましょう。せーの、カイカイ。おい、お前は俺の奴隷だ。悪魔級ドエス男子黒崎シムケンと、調子乗ってんじゃねえよ。恋を知らない中谷翔平、本当の恋愛教えてあげる。王子のように優しい白川るい、僕の言いなりになってみない？俺の言うことしか聞かねえぞ。俺変だ、ドキドキしてる。未来でスピン。あ、どんな顔だろうが、お前はお前だろうが、俺、お前は俺のもんだ。黒崎くんの言いなりになんてならない。誰のものか忘れらんねえようにしてやるよ。これめちゃめちゃいい。これマジやばい。エロいわ、翔ちゃん。この撮影を終えて、なんかさ、翔がかっけーみたいになったよね。なったね、ちょっとね。なったね、ちょっとね。なったね、この時ね。かっこいい。この時はね。かっこいい。この時はね。煽ってんの、お前さっきが。あ、これでこうなったんでしょ。違う違う、天狗になった。さっきからない。めっちゃなんか見ててうぃーと笑えるけどさ、すごいなんか苦作り笑いに苦笑いがなったんですよ。そうね、だってこの3本の動画で多分3ことぐらいしか喋ってないんで。全然喋ってない。どうだ、やりたいね、やっぱこういうの。やりたい。じゃやりないや。ん、やりや、やろうか。やるわ。やるでしょ。やる、うん、やっていい。じゃあ来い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 、ちょっと来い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 。それでは、うん、再現やっていきましょう。せーの、ガイガイ。もうこういうこともやんないや。よいスタート。おい、ダダダダ、お前は俺の奴隷だ。悪魔系ドレス男子黒崎シムケンと、調子乗ってんの。恋を知らない本当の恋愛教えてあげる。王子のように遊んでる。ちょっと間の早かったからね。僕の言いなりになってみない？俺の言うことしか聞かねえぞ。誰のものか忘れらんねえようにしてやるよ。